やせっぽちの木。森のすみっこの木が言うた。きれいな小さいコマドリさん。私の枝でもお遊びな。高慢ちきなコマドリは、よその小枝で泣いていた。赤い実もない、花もない、やせっぽちさん。お前には、森の女王は呼べまいよ。誰が聞いてた？誰かしら。聞いてお空へ告げに行った。高慢ちきなコマドリが日暮れにまた来てたまげたわ。やせっぽちの木、その梢、金の木の実が光ってた。まあるい十五夜、お月様。